90分どのように振り返られますか。何もない、今季最低なゲームです。いやもう技術どうこうじゃない、戦う気持ち、勝つ執念、相手ねじ伏せようとする、全く見れない。運ぶ、後ろからペレイラ、なぎ倒して木の下入ってきた、右足で右から杉浦のクロス入ってきた、アンドー水戸追加点39分、中トップ揃い踏み、右から崩して、自分たちの存在意義、価値を示したいと話されていたこのゲームでした。監督の目にはどう映りましたか。 This is 水戸ホーリーホック、これが本来持っている選手たちの力ですし、このホームでやってのける、素晴らしい、中2日でここまでもう一度持ってくる、本当に素晴らしい選手でしたし、それを後押してくれたサポーターファミリーが選手をこう走らせてくれましたから、これを残り12試合続けて、必ずまだ見たことない景色に行くんだっていう、そういうもう一度意志、意欲みたいなもの、執念、執着みたいなものをもう一度全員で見せて、残りのゲーム戦っていきたいと思います。本当に中2日しかない中で、監督も選手たちに求めるもの大きかったんじゃないかと思うんですけれども、体現できた要因はどのあたりだと。いやもう普段のトレーニングの賜物だと思いますし、普段から節制して厳しいトレーニング積んでますから、急にやれって言ってもできませんから、普段からしっかりとしたものを、全てこの90分に24時間注いでるからこそこういうプレーができると思ってますから、あとやっぱりこのホームの空気感、これが我々の背中を押してくれてますんで、ぜひ今日は残念ながら2100人ぐらいでしたけども、また土曜日日曜日と連続してエリートリーグ含めてゲーム待ってますから、また水戸の地域、サポーターファミリー一体となって残りのゲーム必ず勝っていって、まだ見たことない世界に行けるように、景色見れるように、また頑張ります。